看这2天，这个体育界上界大条的消息，就是美国大联盟日本籍的球星大谷翔平宣布讲伊结婚了。伊先是透过社群网站公布着消息，了后伫个春训基地开记者会，面对着美国甲日本的媒体，大谷讲伊会选伫个球季进前公开伊结婚的消息，是因为伊想要专心来拍棒球。大联盟的日本球星大谷翔平大谷翔平昨昏透过社群网站向来宣布伊要结婚，互全球的球迷是真惊喜。虽然伊目前当咧斗市队道基队春训，不过伊原来要亲身和美国各有日本的媒体分享这个好消息。もちろん入る前が一番ベストじゃないかなっていう。皆さんがうるさいので、まあしなかったらしなかったらうるさいですし、まあ今日まずここでして、あとは野球に集中したいなっていうのが一番です。大谷嘛表示，其实伊伫咧搁较早的时阵就想要宣布啊，不过因为真侪文书要处理，才会拖到今嘛。当时伊嘛透露一寡小秘密，互大家。それは全くなかったですね。まあ彼女自身も僕の意見を尊重してくれてますし、まあどこに行っても。来るっていう感じだったので。ワンちゃんを飼われたのっていうのは、ご結婚と影響はあったというか、それとも。いや、僕が勝手にというか、僕はもちろん前々から飼いたいなっていうのがあったので、電話した時にむしろびっくりしてたぐらいの。就算结婚真早記者會重點，大谷原來是講到伊上喜意的棒球。もう20ぐらいだと思うので。もうすぐ50は多分。大谷专程的口气是欢喜个轻松，不过伊随身的翻译水源一边刷来雄雄突出。まあできる限りいい調整を続けたいなと思います。最初の何ですまあもう20打席ぐらいしてるので。一向表现拢真好的水源一边刷喊呢来袂记哩输，互袂少袂将来笑讲是毋是比大谷本人更较紧张？敢若嘛表示大谷的人生大事对国家来讲拢是大代志。嗨，大家好，我是颖彤。想要来抢先掌握最及时的新闻资讯吗？赶快订阅、按赞、开启小铃铛，锁定华视新闻的 YouTube 频道。